じゃあフラトラさ、成人式行ったの？行ったよ。楽しかった？あ、違う、待って、成人式は、成人式は行ってないね。え、成人式行ってないの？あのね、成人式は行ってないけど、その後の同窓会は行った。あ、おもろかった？あ、それはまあまあ。いや、お前、俺と逆じゃん。俺成人式行ったんだよね。あ、そうなの？あれ同窓会ってさ、中学とかの集まりだった？いや、高校だね。高校、いや、同窓会、その、あ、俺とかの地元は多分中学で集まることが多かったんだけど、俺同窓会に呼ばれてなかった。え、でもお前フラトラ行ったんでしょ？いや、まあそうだね。え、でもおもろかったでしょ？うん、まあ、やっぱ行った方がいいってこと？あ、まあ行った方がいいんじゃない？あ、マジで？いや、高校だからね、さすがに。俺はあれだからね、俺は別に行かなくていいと思った。ああ、そうなんだ。こう、ああ、そっかそっかそっか。そうそうそう。成人式には参加したけど、普通に夕方ぐらいにさ、もう帰ったからさ。成人式おもろかった？いや、おもろくなかったよ。いや、これね、これ結構言ってるけど、唯一マジで心に残ってる良かったことが、初めて好きになった女の子と話したことだけ。それだけマジで楽しかったこと。それ以外マジで行く意味なかった。仲いいやついねえし。あ、でも僕ね、一回小学校の同窓会呼ばれたことあったんだけど、ああ、なんか答えようとしたら危険すぎたわ。いや、まだ呼ばれるだけマシじゃん。まあね、俺席なかったからね。俺の席なかった。行くという選択肢、行くか行かないかという選択がまずできなかった。はい、初詣に行きました。買ったんで見ます。はい、おみくじ神田明神中吉。中吉ってそのランク的にはどのぐらいなの？まあ A ランクぐらいだね。 A ランク、うん。なすすべもなく意気消沈って書いてあるんだけど、これ大丈夫？一番最初に一言目それなんだけど。心を正しく腰を据え落ち着いて進めば思いのほかの幸福が授かるらしい。特に男女間は慎みが必要だって。願望、恐れけど叶う。あ、いいね。待ち人、恩心あり来たる。ヒカキンさんとも取れんね、連絡。いや、俺別に待ってないから、ね、あ、別に興味ないから。商売、損はしない。損はなし、春が良いって。俺春やばいね、これ。あ、収益がすごい。方角東の方よし。多分何もね、大したこと書いてないわ。まあ多分大した1年にならなそうだわ。あ、パッと見フラトラ何だったの？いや、なんかさ、僕、いや、大吉だったんだけど、今ちょっと多分捨てちゃったかもしれない。ちょっとやばい。捨てるとかあんの？ポケット今全部探してんだけど。え、これって結んだがいいん？いや、中だったら結ばなくてもいいんじゃない？あ、悪かったら結ぶみたいなのあるから。いや、でも俺のやつ1文目になすすべもなく意気消沈って書いてあるんだけど。じゃあ結んどけば。あ、結んどこう。